やりましょうかさ。3人で。いやいやいや。いやいやいや。どうしようかな。半分の人がパラメースだからな。まあ後でまあコメントくれますけど、普通の情報でいいね。そうだね。そうだね。そっちの方は。もう情報いいの？もうやりたくない？疲れた？